さっきから何をごちゃごちゃと。何を企んでるか知らないけど、無駄よ無駄。どれだけ祈っても努力しても世界はちっとも変わらないじゃない。諦めて屈服して帰ってよ。どうせ誰にも私は助けられない。そんな価値ない、意味ない、わけわかんない。あんたたちを見てるとイライラするのよ。みんな死んでこの世から消え去ればいい。わかります。キャルちゃんはツンデレなので、いつでも言ってることと心の中身が逆なんですよね。毎日毎日仲良く食卓を囲んだから、たくさんおしゃべりしたから、鈍感でバカな私にもわかります。ひねくれ者のキャルちゃんの本当の望みが、その願いがわかります。要するに助けてほしいんですね。近づいて抱きしめて大好きって言ってほしいんですね。だったら私、民の望みを叶えるのが役目のお姫様だから、キャルちゃんの大事な仲間でお友達だから、きっとあなたが願った通りにしてみせます。みんなの願いが叶ってほしい、それが私の願いですから。そんな風に善人ぶって、全部奪われてひどい目に遭ってるくせに、いつでもキラキラ笑ってるあんたが気に食わないのよ、ペコリーヌ。リノさんたちが目くらましをしてくれている間に、こっそり私がペコリーヌさんの偽物を本物と入れ替わるようにして配置したのだ。私たちが研究過程で作っていた人工の魔物をこっそり解き放ち、ネネカ様の飛躍によってペコリーヌさんそっくりに擬態させた。ちなみにその作戦はお姉ちゃんが立案して、私がヤブミでこっそりみんなに伝えました。見事な連携プレイ、やばいですね。私の決めゼリフがパクられた。とにかくキャルちゃんが偽物に気を取られてるうちに、私たちはこっそり近づいていたというわけです。キャルちゃん捕まえた。話せ。絶対に話しません。たまには年上のお姉さんの言うことを聞いてください。あんたなんかね、たまたま先に生まれたってだけで偉くもなんともないから。バカのくせに、あんたと私の何が違うのよ。今でございます。
主様をキャル様のもとへ。羽交い締めにされてたって魔法は使える。今度こそひき肉にしてやるわ、あんたたち全員。させないよ。おいたしちゃダメ。この危ないものはお姉ちゃんが没収するね。あ、私の杖を。なのよ。あんたたちなんで私のためにこんなに一生懸命になっちゃってるの。バカじゃないの。